ちは。昨シーズンで現役引退することに決めました須藤明子です。約17年間このクラブに通いました。人生の半分以上を、過ごしたということで、サッカー選手としてはもちろんなんですけれども、人としてもすごい成長させてくれた場所でした。思い返すと、いろんな思い出があり、辛い経験ももちろんしましたし、楽しい経験もたくさんしました。ちょっと話すと長くなりますので手短にいきたいと思うんですけれども、泣きはしないんですけど、とりあえず、長い間すごい応援してくださったサポーターの皆様、あと面倒を見てくださったスタッフの方々と一緒に、戦ってきてくれた選手のみんな、今まで本当にありがとうございました。現役生活をベレーザで終えることができて、とても幸せです。本当にありがとうございました。ありがとうございました。それではここで岩清水選手から花束の贈呈です。須藤選手、本当にお疲れ様でした。今一度大きな拍手をお願いします。